皆さん、こんにちは。国際政治経済学部の田崎と申します。本日は国際コミュニケーション学科の紹介を兼ねて、コミュニケーション学の中でも非言語コミュニケーションと呼ばれる領域の研究について紹介したいと思います。まず定義ですが、非言語コミュニケーションとは、言語によらないコミュニケーションのことで、英語ではノンバーバルコミュニケーションと呼ばれています。旅行で海外に行った時など、現地の言葉がわからなくても、身振り手振りで何とか意思疎通ができたなどとよく聞いたりしますが、これはジェスチャーなどの非言語コミュニケーションを駆使したコミュニケーションです。ただ、学問的には細分化され、それぞれ深く研究されています。ジェスチャーは視線や表情などを含めた動作学として研究されています。その他、会話をするときに相手にどの程度触れるか、身体接触を対象とする接触学、言語によるコミュニケーションで、イントネーションや間の取り方、発音などは音調学として研究されています。相手と話をするときに取る物理的な距離は近接学として学ばれています。さて、これからお話しする研究は、2016年に中国人の研究者グループによって行われた研究です。SNS やツイッターに投稿された約4000枚の東アジアの顔写真をパソコンに深層学習させ、顔写真から日本人、中国人、韓国人を当てられるのか実験した研究です。ここ数年はコロナのために海外旅行をできずにいますが、旅行などでアジア人を見たとき、なんとなく日本人ではないなと感じたことはないでしょうか。もちろん話している言葉を聞けば何人なのかすぐにわかると思いますが、見ただけで日本人ではないなと知ることができたのはなぜだろうと不思議に思ったことはないでしょうか。非言語情報に敏感な人は、もしかしたら、あの人は中国人だとか、あの人は韓国人だとか、言い当てられる人もいるかもしれません。これからお見せする18枚の写真のパソコンの正答率は75.03%で、かなりの高確率で3グループの民族背景を言い当てることができました。ディープラーニングによって約4000枚の写真からどのような点を学び取ったかは、後で詳しくお話しするとして、せっかくですので、写真が何人なのか、皆様にもやっていただきたいというふうに思います。紙と鉛筆を準備してください。3民族の18の写真が3枚ずつ提示されますので、中国人か日本人か韓国人かを書き入れてください。あまり悩まず直感で答えてください。それではいきます。1枚目です。それでは次の3枚に行きます。はい、次に行きます。はい、次に行きます。
はい、次に行きます。はい、最後のスライドです。はい、それではですね、答え合わせをしてみたいというふうに思います。写真1、韓国人。写真2、日本人。写真3、中国人。写真4、中国人。写真5、中国人。写真6、韓国人。写真7、中国人。写真8、日本人。写真9、日本人。写真8のはですね、俳優の柄本明さんの写真ですね。写真10、日本人。写真11、中国人。写真12、韓国人。写真13、韓国人。写真14、韓国人。写真15、日本人。はい、最後です。写真16、韓国人。写真17、中国人。写真18、日本人。いかがだったでしょうか。3民族ですから、当てずっぽうに答えても33%は正当になるはずです。ですので、それよりも確率が高ければ、非言語情報に敏感と言えると思います。ちなみに、一般人の人の正答率は38.89%でした。先ほど言ったように、パソコンの正答率は75.03%でしたので、非常に高い確率で言い当てられていることがわかると思います。さらに詳しく正答率の違いを示すと、この表のようになります。対角線上の数値は正しく言い当てられた場合の数です。最も正答率が高いのは中国人の写真で78.21%、日本人は72.80%となっており、70%は超えているものの、この3民族の中では言い当てるのが最も難しい民族ということになりました。非対角線上にある数は誤答率です。どの民族に対しても10%程度の誤答率があります。その中でもやや高めなのは、韓国人なのに中国人としてしまうケース、13.88%、や日本人なのに韓国人としてしまうケース、13.87%などがあります。さて、深層学習によってパソコンはどのような顔の特徴を学び取り、三民族の言い当てに成功したのでしょうか。まず、純粋な生物学的な顔の特徴として、涙袋の大きさがありました。涙袋が一番大きいのは日本人で、その次に韓国人、中国人と続きます。次に眉の濃さです。眉が最も黒いのは中国人で、日本人と韓国人はほぼ同等で、中国人よりは薄いという結果になりました。ここまではギリギリ生物学的な特徴と言えるところかと思います。最近は眉を整える人も増えており、社会文化的な影響も考えられるからです。次に、髪の毛の黒さに関する違いです。
韓国人が最も黒く、次に中国人、日本人となりましたが、近年は K-POP 芸能人の影響もあり、韓国人こそ髪を染めている印象があります。少なくても韓国人が最も黒いという結果は、驚きを持って聞いた人多かったのではないかと思います。2016年時点の写真が元になっているので、当時の流行を色濃く反映している可能性があります。流行に左右されやすいヘアスタイルの違いも示されました。前髪を垂らすか垂らさないかの違いです。日本人が最も正しい、その次は韓国人、中国人の順となりました。最後は微笑みの頻度です。日本人の写真は微笑んだものが最も多く、続いて韓国人、中国人の順になりました。これは西洋文化の影響が考えられます。私が小学校や中学校に通っていた頃は、卒業の記念写真などを撮る際、口は開いてはいけないと先生に言われたことを覚えています。最近は笑顔で写真を撮るのが一般的になりつつあります。以上、三民族の顔の特徴についての研究でした。涙袋でさえ、最近は整形で大きくすることができるようですので、純粋な生物学的な違いはなくなってきているのかもしれません。また、インターネットを介した情報のやり取りや、進展するグローバル化によって、特に社会文化的な影響による非言語コミュニケーションの違いはどんどん小さくなっているのかもしれませんね。私の話は以上です。ご清聴ありがとうございました。